よし、じゃあ開けよう。これどうやって開けるの？ページとか挟んでると思います。このラムネみたいな感じです。こうやってこれを開けて、うん、こうやってここにこれが入ってたんです。シール？あ、これシール、虹のシール。可愛いね。これはラムネとなんかペンみたいな。ペン？いや、ペンじゃなくて鉛筆みたいな。鉛筆。で、このキラキラのなんか折るとキラキラになる棒で。折るとすごいキラキラになる、ちょっと光っていう。っていうあのなんかチョコレートみたいなのがあって、うん、でここにグミがあります。これ多分ヨークっていうチョコレートだと思います。でこれウェイチュースっていうあの、うん、グミ、うん、カードなんです。カードです。スティッカーだと思いましたんだけど、これ普通になんか紙。うん、紙？これはなんか。これはレゴ？レゴをもらったし。なんていうなんかお菓子みたいなのが。うん、美味しいんですけど、ラムネ？ラムネ、ラムネ硬い。で、まあちょっと硬いラムネみたいな感じ。スティッカー、うん、スティッカーとか入っています。へえー、切り取って貼る。見たことないキャラクターだね、これ。私も全くわかんないです。貼り付けてある紙に。うん、貼り付けてある、うん、普通にしてる。なるほど、食べ応えのある大きさだね、これは。これは普通になんか消しゴムで、だけど消しゴムなんだけど、もう一つのやつがクラス、これもらった人たちも全員もうなんか騒いでて、これ騒いでた。どうですか？面白いね、見つけてきた。どうやって遊んでるんだ。これで、うん、くっつくのね。BB-8 っていうキャラクターがいるんですけど、あ、いい、うん、あ、スターウォーズ で、うん、で BB グレートって書いてある。それから BB-8 の形をしている。あ、かわいい、かわいい。ちょっと消しゴムが入ってる、ハートに。本当だ。え、これハート自分で切ったのかな、わかんない。すごい、これハート切るの大変じゃない、これ。手で切ったような感じ。カードっぽい、カード、うん、これとレゴも。ああ、レゴの子なんだ、これ。結構おもちゃとかがいいのかもしれないね、来年。ほら、こういうやつの方がなんか楽しくない？来年なんかおもちゃ系にしようかね。いやだ。え？なんで？私の方が簡単でしょ。まあ簡単は簡単だね。おもちゃだとなんかこう結局カードとかつけて誰々よりみたいにしなきゃなんないからね。